井戸公園の赤い橋。岡山県笠岡市にあるこちらの場所。井戸公園は江戸時代に笠岡に着任した代官井戸平左衛門の居館があった場所に作られた公園で、赤い橋は公園と龍王山の間にある谷に架けられている橋。公園から橋を渡ると戦国時代に建てられた笠岡山城跡がある。この城跡は心霊スポットではないが、夜城跡方向から赤い橋を渡ると後方から誰かが近づいてくる気配がするほか、橋を渡っていると橋を叩く音も聞こえてくるそう。また公園内にあるトイレに近づくと何者かに襲われそうな空気感もあるので、橋の前後ともに不穏な空気が流れている。もし慌てて走ったりしてしまうと、横は断崖絶壁なので落ちたら怪我だけでは済まないだろう。この橋を通る際は気をつけて。